はい、ということで今回は、今回ペッパーを呼びたいと思います。はい、チョリース、チョリース。ありがとう、ありがとう。で、あ、こっか。あ、これ料理が得意な二人ですね。おう、気が合いそう。まあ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 。はい、でまあね、まあ確かにな、せやな。まあまあバトルはいいから、まあ最強なんで。はい、おう、あ、そうなの、そうなの。まあ、それはな、卒業かかってるしな。はい、まず断ってみよう。おう。で、はい。ちょっとまずは敗北パターンから見せたいと思います。はい。あ、でも、ネモちゃんめっちゃ腹立ったけど、ペパはそうでもないんだよな。なんでネモちゃん あんなに1万円ぐらい払わされたんやろ。まあ、サラムも木から落ちるってこと？ああ、それ目のクラゲって言うんですよ。ああ、どう、ああ、ありがとうございます。言っときますわ。はい。じゃあ、ちょっとやり直しまーす。はい、次、ちょっとネモちゃんも呼びまして、はい、ネモちゃんの会話をしたいと思います。あ、そうなの？マジか。なんか、最後に言ってたもんね。はい。いや、でもいけそうな気がするぞ。ほうほうほう、やろう、やろう。で、今度はちょっとバトル額選んでみようか。まあ、そうなんですよ。まあ、でもちゃん隣いるんですけども。あ、これは一緒か。はい、じゃあ。今度は勝つパターンでいきましょうか。はい。それ、ゼイちゃんのメガネ、ちょっと外すタイミングを完全に逃してしまいまして、まだ外せてないんですけど、はい。さあ。まあ、ボールの逆位置は、ちゃんとしてるね。はい。まだ照らすからだけ逆になってるのかな。はい。はいはい。欲張り人が来るの分かってたんでね、格闘タイプ。パーモート前方に出しております。はい、はい、巨人王。はい、まあ、ここはまあ防御が下がってるから交代しましょうか。まあパーモートでもまあ相性悪くはないんですけども、はい、一応交代で防御特防のランクダウンを元に戻しました。はい、これです。はい、で、トリックパワー。それじゃあ、防御が高いイメージなので、はい。急所に当たりまして、はい。頑丈ではないと。はい。スコビラン。スコビランは、あ、じゃ弱点つけるやつがいないなぁ。あ。メリゴのポイズンテールが弱点つけるか。そう、だから北炎って意外と弱点少ないよね。まあ、岩と毒と飛行くらいかな。まあ、ちょっと抜けがあったらすみません。はい。はい。あ、まあ、スイッチやし、まあ、ポイズンテールっていうかそんなに威力が高い技ではないので、まあ、耐えられちゃうよね。はい。
まあ、フェアリー対策で入れてたんですけど、まあ、結果的にスコビルに使いましたね。はい、リククラゲ、まあ、氷4倍ですね。はい、上には、草地面なので、ね、はい、まあ、でも相手の草技でが上には100点使えちゃうので、できれば一発で倒したいところ。素早さ勝ってるだろうから、そんなに速い印象ないんでね、リククラゲに。おい、4倍ダメージ、不意とはいえ4倍ダメージは耐えられんでしょう。はい、パルケン、はい、変えましょう。まあ、マスターニかな。まあ、物理防御は高い、めちゃくちゃ高いポケモンなので、で、うちのポケモンがラウモン以外は全員物理型なんよね。だからパルケン結構相性は悪いんですけど、まあ、トリックフラワーは急所、確定急所なんで、その物理防御高さとかものともしないと思います。はい、マフィケース、はい、まあ、ここはまあパーも、まあ、パーもといいや、戻したしね。はい、結局特防防御を戻したからなんだっていう話になっちゃうんで、はい、そうだな、レジェンドルートでな、マスキーを直すための戦いでしたからね。はい、あー、いたくか。まあインファイト、テラスタル、あー、やっぱり逆ですね。まあ、分かってらっしゃいますね。まあ、ジム巡りしてもそこは治らなかったというか、まあそこはあんまり重要じゃないしな、ボールが逆とかいうのは。インファイト、まあこういう曲下げられてるかどうだろう。あ、すいません、はい、分かっちゃいました、すいません。はい、はい、ありがとうございました。はい、どうも、左遷強すぎちゃんでした、左遷。おう、あ、もらえるんだ。わ、結構くれるね。もう、濃いやん、それ。と、だっというレベル超えちゃってますけど。んーで、ちゃうわ。なんか、いつも間違えるよね。あ、合ってるわ。リーグの服完全忘れたけど。あ、これね。トマト、サンドイッチ、ヘイ。これね。はい。はい、ということで、ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、バイ。